いびきをかく人がいるなら、磁石さえあれば解決できます。隣でいびきをかく人がいると、ひどく睡眠を妨げてしまうことがあります。そのせいで、一日中疲れたり、集中力が落ちることもあるそうです。さらに、いびきがひどいと、睡眠時無呼吸症候群などの問題も考えなきゃいけなくて、感情的に疲れてしまうこともあるみたいです。でも、この磁石があれば、簡単に解決できるって言われています。使い方は、鼻の両側に磁石を貼って、固定具をつけるだけで終わりです。薬を使わずに呼吸の通り道を広げていびきを防ぐことができるのでとても便利だそうです。ただ効果は人それぞれでいびきがひどすぎる場合はあまり効果がないこともあるみたいですね。